それでは引き続き、司会の方私新海が続けさせていただきます。次のゲームは、エンバーですね。カテゴリーはエニーパーセントになっております。こちら、解説の方いらっしゃいませんので、触っただけでもわかるよとか、解説できるよって方は、ぜひいらしていただけるととてもありがたいです。はい、ということで、ここから私のですね、すごい触っただけのなんとなくの説明しかできないので、それでも良い方はですね、ぜひ見てってください。ということで、次のエンバーというゲームですね。エンバーというゲームは、ちょっと待ってください。一応紹介文を読むと、友人とチームを組み最高の消防士となって稼ぎまくろう。危険物や貴重品にあふれ最高クラスのセキュリティシステムを備えた燃え盛るビルに突入だ。火事と戦い命を救い品物を回収して人生が変わるほど大金を稼ごうということでですね、消防士のゲームだと思いきや何かしらなんか怪しい雰囲気を醸し出しているゲームになっております。そしてですね、カテゴリーにあります通りですね、ニューゲームプラスですね、ニューゲームプラスというのはですね、強くてニューゲームってやつですね、おそらくアイテムを引き継いでプレイされるのかなと思います。そして、今回ですね、コーププレイとなっておりますので2人で、共同して、救助していきますね。This strat is sadly only done once during the game. You can't pick where you zip to. You always zip to the origin point of the map. And if that point is under the map, then... そうですね。カジバ泥棒と言われたら、なんか言い方は悪いかもしれないですけど、やってることはカジバ泥棒みたいなゲームになっております。そしてですね、すごいね、個人的にはですね、あれなんですよね。このエンバーというゲーム、めちゃめちゃ VR で出たらめっちゃ面白いんじゃないかなって、個人的に思ってるゲームで、なんか、そう、VR でやったら楽しそうだなって感じなんですけど、はい。それでですね、一応その、今回走られる方の動画を見たんですけど、まず消火することはおそらくないですね。はい。消防士のゲームなんですよ。消防士のゲームなんですけど、人命は救助はしますけど、消火するかないかって言われると、おそらくね、消火はね、しないんですよ。消防士なんですけどね。燃えてるんですけどね、建物は。けど、消火はおそらくね、ないんじゃないかなと思ってて、実際に私もね、触りだけプレイしましたので、どんな感じのゲームなのかなって思ったら、普通にですね、燃え盛るですね。建物を消火しつつ人命を救助していくっていう、結構真面目なゲームなんですけど、まあ、RTA においてはですね、建物なんて関係ねえ、大切なのはタイムだけだってことですね、おそらく消火はなさらないと思います。はい。そしてですね、まあ、その、さまざまなツールを使って、進んで救助をしていくんですけど、NG プラスなので、その、いろんなね、アイテムを引き継いでプレイをすることができて、グラップリングフックっていう、なんか、その、ものがありまして、それを使うことによってですね、普通、はしごを使って登らないといけないところを、こう、シュッとね、登って救えるっていう。ね、素晴らしいものがあるんですけど、それでめちゃめちゃ速くなります。はい。はい。そうですね。セールで安くなったりとかもしてますし、いろんなね、プラットフォームでね、販売されてるのでね、見たことあるよって方もいるかもしれないんですけど、今回ですね、司会に当たるにあたって、一応プレイはしたんですよ。シングルプレイを。なんですけど、なるほどなって感じでしたね。なのでね、具体的にはね、画面が来てからの方が分かりやすいかなと思います。はい。ということでですね、なんかね、
ここら辺でイベントの紹介をしましょうか。時間が大丈夫かな？まあ一応しましょうか。はい。ということで、今回のイベントの紹介をいたします。現在、ジャパニーズリストリームでは、スウェーデンのマルメにあるクオリティホテルビューでにて行われる RTA イベント ESA ウィンター2022の、様子を公認でミラー配信しております。ESA ウィンター2022は、ヨーロピアンスピードランナーアセンブリーのツイッチチャンネルで行われるスウィーディッシュアルツハイマーズファウンデーションを支援するチャリティー RTA イベントです。今回のイベントの寄付先であるスウェーディッシュアルツハイマーズファウンデーションは、記憶、思考、行動に問題を起こす脳の病気であるアルツハイマー病を研究するスウェーデンの団体です。寄付と関連して特定のゲームには高難易度への変更やエンディング等選択等が予定されており、各項目前に設定された目標寄付金額に達成した際に行われます。また、寄付金額を表に見立てたビットコインによって、キャラクター名や選択肢などが決定されることもあります。寄付額に対する報酬は URL からご確認いただけます。直接の寄付はカードによってはできないことがあるようですが、ぜひ一度チャレンジしてみてください。このイベントは20日の朝ごろまで24時間昼夜飛ばず開催されておりますので、ぜひ最後までお楽しみくださいということです。はい。ということなので、はい。ね、いろんなゲームがあってね、とっても面白いんですけど、はい、ここはね、この時間帯はね、基本的に短いね、EST ね、エスティメイトタイムの、そう、タイムがね、短いゲームが多いので、まあ、ポンポン変わっていくんですけど、そうですね、向こうでは深夜帯なのかなって感じなんで。ちょうどいいのかなとも思ったりとかしますね。はい。ということで、まあ、喋りたいというか、喋るべきのことは終わっちゃったんですよね。まあ、そうですね。ゴールデンタイムに2時間ずつ出せるよ。いや、あれはですね、めちゃめちゃ良かったって個人的に思ってまして、そう、あれはね、オフラインならではだなって思いましたね。はい。オンラインでやってたらちょっと厳しいなっていう感じですもんね。だから、ちょうど、あれはあれでね、オフラインのうまい使い方だなってのは、私は感じましたが、まあ、そうか、この時間帯よりももうちょい前、早朝帯だったんで、まあ、起きてる方もいらっしゃったのかなっていう感じなのですが、私はちゃんと最初から最後まで見ました。裏で配信管理がありましたのでね。まあ、それはいいんですけれども、まあ、別に気になった方はね、ぜひね、見てもらえるとね、すごいわちゃわちゃして楽しいですよ。ということで、そうですね、エンバーね。エンバーは装備品の強化で死者蘇生や無限水源空中浮遊ができるようになる。本当ですか、それは。いや、どこまで NG プラスでどこまで使えるのかなってのはちょっと知らないんですけど、おそらくね、グラップルは使うんじゃないかなってのは思ってるので、まあ、だいぶね、そう、効率よく、いい意味で言えば効率よくですね、やっていくんじゃないかなと思います。そうですね、エアプレーンモードですね。そうですね、次はコープです。はい。二人でやっていくので、このゲーム自体のそのシングルプレイとマルチプレイの RTA があるんですけど、シングルプレイは40分くらいなんですけど、今回30分かな。半分くらい、半分じゃないな。ちょっと短くなってるのは、やっぱり二人で分担してやってるからかなって思ってます。
おっと、そろそろ来るかな。よし。Welcome back to ESA Winter 22. This event, we're raising money for Alzheimer's Fondant. Links to donate can be found below the stream. We would also like to thank Clear Start. Check out their line of products in the panel below the stream. ViewSonic Gaming. いや、消防士の、真面目なね、消防士のゲームだと思って見始めた方には申し訳ないのですが、多分真面目ではない消防士の方なので、真面目に消化できるかなって感じですね。始まりますね、おそらく。Yes. よし、画面来ましたね。おう、2画面だ。I am Kainalo. This is Yisk. Hi. Yisk. Yisk is the person who lost the 2019 summer Athena Zero race. Slander. I'm leaving. ハンマーがですね。It's a firefighting game. イエス ACO になってますね、左は。右はね、動画にもあったんですけど、コルセアのゲーミングハンマー。斧です。ハンマーじゃない、斧ですね。ゲーミング斧ですね。めちゃめちゃ光ってるんですよね。めっちゃ気になるんですよね、このコルセアのね。グランプル持ってますね。はい。スピードラン。You can do timer in 2-1. Go! 始まりました。はい、グッドラックです。Okay, so this is NG Plus, which means we have all these... 始まったら最初は、最初のね、第一ステージですね。おー、どんどんこう、ね。このなんかスマホみたいなやつで、どこに人がいるかっていうのが分かって、で、だいたい窓とかを破壊して、救出するエリアみたいなところに、運ぶんですけど、すごい雑にね、ポイーって します。ポイーって。はい。で、指定された人数を救出したので、帰りますってことですね。めちゃめちゃ燃えてますけど、OK です。星が5得られたんで OK です。はい、ということで、次のエリアに行くんですけど、この次のエリアに行くために、その2人集まってやろうね、みたいな、そんな感じで、次のエリアに進みます。はい。それで、そうですね、このなんか、シュッてこう、進んでるのが、グラップルの効果で、なんか、めちゃめちゃ便利なんですよね、このツール。はしごがいらないっていうのがめちゃめちゃ便利なんですけど、左はですね、なんか、燃えてる建物で、なぜか知らないけど、漏電してるエリアがあったりするんですけど、もはや関係ない、そんなの処理してる時間がもったいないよってことで、そのまま突入します。感電するくらいは大丈夫です。はい。ということで、救えましたね。はい。規定人数を救うことができたので、次に進みます。これね、何人救えみたいなやつがオプションでついてるんですけど、全員救わなくてもよろしいので、そうですね、星5の強化が取れるように、助けていきます。で、なんか、そう、感電してるエリアをこう担いでいくと、なんか、救出できないっていうことが起きますので、そういうところは多分最新の注意を払ってですね、やっていくみたいな感じですね。で、そう、こう、火災起きてるのに、なんか、中の住民めちゃめちゃスマホいじってたり、やっちゃった。あれなんですよね。そう、なんか、救えない人が出てくるんですよ。なんか骨になるっていうね。でも蘇生、そうね、蘇生すれば問題ないんですけど、骨なんですよね。骨すくったか、まあいいか、命があるならいいやいいよな、そういう感じです。はい。ここがボスエリアですね。今回は救出ではなく、おそらくね、金品をこう回収して帰るみたいなステージだと思います。ここは多分エリアがね、なんか動力を上げないと進めないので、ちょっと消してます。で、まあ、そうですね、お金必要ないからいいやって感じなんですかね。はい。で、どんどん進んでいきます。で、なんか、おそらくなんですけど、これ、ちょっと推測で悪いんですけど、星5評価がある程度必要なんじゃないかなと思ってて、で、それが必要で、なんか、次のエリア、なんか、最終エリアか何か開くために、なんか評価がいるのかなーって感じですね。はい。
spoilers for the end of the game, we can actually choose if our で、このオードもですね、普通のオードだと何回もね、この扉をこじ開けるときに何回もね、叩かないといけないんですけど、多分これめちゃめちゃ強化されてるんで、一発で開けますね。Good to know because you're the guy who hits the buttons. Which button am I supposed to hit for the good ending? Left? No, which one is good ending? That's a very deep discussion. ですね。左の上に、左上にあるですね、なんか最低人数救えみたいなやつを、達成すれば OK なんですけど、今は多分もういいかなって感じなので、ロフシーさんだったのかな。I was supposed to explain something after the boss level. The boss level? Oh, no, no, no. That was, we just explained it. Yes, yes. Okay, so let's go. でもなんか、すごいね。スタイリッシュなゲームなんですけど、やってることがすごいんですよね。あ、いい感じかな。Because we have a $50 donation from Queso. It says, best of luck on the run. Much love from the Muse Games team.左のね、なんか救助する人もね、なんでここの上にいるんだみたいな感じなんですけどね、なんか不思議なところにいたりするんですけど、あんま気にせずですね、助けていきましょうね。はい。あ、なんか骨になってますけど、うん、大丈夫でしょうね。おそらく大丈夫なんでしょうね。はい。まあ、生き返るからいいやろうみたいな感じですね。Okay, yeah, this was your fault, not mine. No. You're gonna die. No, don't worry. Axe. No scope. とりあえずね、その、救助エリアにね、入れればね、こちらの勝ちなんでね。はい。何に勝ってるんだって思うとよくわかんないんですけど。うん。なんかそんな感じのゲームです。はい。とりあえず大丈夫だろうみたいな。まあ、人命救助できたらいいかなみたいな。今のところですね、一切ね、火は消してませんのでね。まあここもおそらくボスエリアと言われるやつで、進んでいくやつですけど、グラップルの力を使ってですね、めちゃめちゃ進んでますね。はい、素通りしただけでしたね、今グラップル使って。何だったんだ今のエリアみたいな感じなんですけど、あ、ライバル業者に閉じ込められてる、なるほどなるほど、ありがとうございます。 Okay, so, this is another level. Oh, yeah, the logic... 燃えてますけど関係なしに作っていきます。 Yes, no, we 5 star fast levels, 3 star low, and then weこの青いエリア、エスケープ脱出ゾーンに入ると、2人が入るとゲーム終了って感じで、じゃあ帰るかっつって帰るべっつって帰る感じです。はい。はい。まあ、とりあえず助けられればね、何でもいいのでね。まあ、ええやろみたいな感じで進んでいきます。グラップルめちゃめちゃですね、これね。今吹っ飛んでましたよ。今吹っ飛んでましたよ、上から。いいんですかね、それで。ねえ。すごいですね。2人でやるとめちゃめちゃ効率いいですね。めちゃめちゃ効率がいいですね。So, now we still have, oh yeah, now we have the, no, no, we don't have the, first, no, yes, we have these, yes. それで、このゲームは何エリアだったかな ?3つの区があって、25くらいのユニークなね、マップがあるという感じですね。はい。はい。順調なのかな、順調なんでしょうね。おそらく、ちょっとわからないんですけど。順調に、無事にね、救命はね、してますんでね、命は助かってますよ。お家はどうかは知りませんけど、命は助かってますので、はい。いいんじゃないですか？ね、グッドジョブって感じですよね。まあ、グッドジョブなのかどうかは、まあ、うん、って感じですけど、まあ、そう、なんじゃないですか？そうなんですよ。VR でやったらね、このゲーム面白そうだと思いません？ねえ、めちゃくちゃなゲームですからね。
ただちょっとこう上移動とか下移動とかが酔いそうではありますけど、面白そうだなっては思います。はい、うん、本当に助かってるかどうかは、まあ、うん、まあ生きてたらいいかなくらいの感じなんじゃないですか。はい、自撮りしてる人いましたけど、そんなのんきにやってる場合かって感じでね、ポイってやってますけど、はい、まあ大丈夫でしょう。なんだ今のはしごは。I guess what is this speed run? なんか走ってる方も笑ってますけど、まあね、真面目にプレイするゲームなんでね、はい、真面目にプレイしてますよ。Next. Yeah, if Yisk makes a hoop, you can donate like $45,000. Also, first, boss level, where we have to like, deal damage by throwing stuff, and there's some other thingies, but it seems like we've missed everything so far. this is strat. One person axe boosts up here and just hits him with a barrel. あ、ぶつけてますね、なんか。ドラム缶をなんか人に当てて、なんかボス戦なんですかこれは。消化するゲームって聞いたんですけど、これ消化なのかなこれは。なるほど、ボス戦的なやつ。なるほど、人命救助、これは人命救助。なるほどなるほどなるほど、そんな感じ。はあ、上のバーがなんかボスの体力みたいな感じですもんね。あー、なるほど。あー、タスクを消化。なるほど。タスクは消化できてますね。これは完璧に。はい。うん、人命は救助できてるかっていうと、んーって感じですけど、うん。もう、なんか燃やしてもいますね。はい。はい、足場はトゲまみれ。なんでなんですかね。はい。まあ、ねえ、コンプリートって書いてあるんでね。まあ、いいんじゃないですか。次の国に行く感じですね。これは。はい。めちゃめちゃサクサクですね。And some other new hazards, but we kind of don't need any of them because we have. 言われた仕事はした。まあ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 、ええやろ。めちゃめちゃ感電してる。Oh, there wasn't even a guy here. Oh, I died. Oh, and there's no one on. Up top, he died. No. なんかやらかしてますね。どうしたどうした。対応した鍵を押し付けないと開かないドアがある。なるほど。めっちゃ燃えてる。めっちゃ燃えてるし、感電してる。大丈夫か？うん。We got a world record an hour ago in practice room. What we just. なんかやってますね。なんか良くないことをやってることがすごいわかりますよ、今ので。なんか成功法では絶対ないんだろうなってのは思いますね。なんか爆発してますもんね、だって。Why are you like dying? No, it's good. You have a second one? Yeah. Okay, second.バックル、ああ、なるほど。この人を救出できたらよかった。なるほどね。なるほど、なるほど。うん、そっか。But, yes. So, that's ESA A32. Nice morning. This level, oh yeah, this is the one where I usually try to get at least one. Mess up. Well, I can't axe boost, there we go. Trying to concentrate. なんかエリアもどんどん広くなってってるんですね、これ。てか変わった場所ですね、これね。Yeah, so that's that level. ああ、爆発だって。ああ、はいはいはい、はい。解体業者。まあ解体業者ではないですよ。消防をする人ですよ。消防と救命をする人たちですよ。対象を押し付けると開くドアがある。なるほど。Here there's two people at like the back of this level.
最速でバスケしに行ってるのは謎ですね。なんか広がる前に壊せばね、そうですね、江戸時代の火消しはそうですね、壊せばええやろみたいな感じのやつですけど、どうなんですかね、これは。また骨になってますね。はい、なんかね、恐ろしく速くてね、どこからどう出て、どこに、どこの球場をしてるのかが全くわかんないですよ。clap for that throw. I made it. We'll just edit, めっちゃ飛んでる。edit it in post. おぉ。before it goes into YouTube. fix everything in post. Yes. Big strat level. Yeah. So I did a skip there. It, there's a... めっちゃビルですよ。めっちゃビルで、なんか。It was like before the kill bench spawn, and there 上に投げた、上に投げたけど抜けたよね、今。今抜けましたよね、壁を。どこ行ったんだろう、あの人。And he triggered the ending, like, dialogue cutscene. So we don't have to wait for it at the end. And now I'm just waiting for him to... 開いた瞬間閉めましたけど。I guess... So... I meant to do that. Can we pretend I meant to do that? Yeah, sure. That was, That was part of So, now... 乗れなかったんですね、これは。はいはいはい。で、外に出て、で、ボタンを押して。エレベーターがね、大変ですね、これ。ビルの中で救助しながら、機密書類を持ち出す。なんてことをしてるんだ。しかも、外に投げてますよ、これ。いいですか？機密書類って投げても大丈夫なんですか？あ、鍵だ。これであれかな？別のエリアに行けるのかな？なるほど。うん。やろあ、そうですね。そうですね。なんかレーザーありますけど、なんか、そうですね。Yes. Get this key and... Did you press it? Yeah, we got it. Are you sure? Yeah, 100%. Trust me. And here we hope that we don't die. We didn't die. Please clap. That was world record. 良かったのかな、今のエリア。今のエリア良かったのかどうかは分かりませんけど、まあ、コンプリートって書いてあるなら大丈夫でしょう。はい。ね、コンプリートって書いてありますもん、だって。ね。Makes this level much faster and easier because it lets me go into a place that you would normally need multiple. 押すと燃えるスイッチがあるけど飛び越えてるので安全。なるほどね。はい。ありがとうございます。グラップルして、なんか監視カメラとかがありますけど、関係なしにグラップルで飛び越えて、そのまま救助。はい。で、左の方は鍵を持って行って、なんか、なるほど。なんか、この、サーチライトみたいなのに当たると燃えるってことですか？燃やすなよ。なんで消火するゲームで燃やすんだよ。セキュリティすごくないか。I hope I pronounced that right. I'm not sure. Is this one we have to open a vault and... 監視カメラで見られると燃えるっていう、どういうセキュリティなのかわかんないですけど、まあコンプリートなんで大丈夫です。はい。大丈夫ですよ。はい。安心してください。コンプリートですもん。Yeah, oh, yeah, good axe boost. Please. We're losing time. That's fine. Oh, wait, where's my key? 右の人は人命救助、左の人は鍵を使ってエレベーターを降りてって感じなんですかね。So, yeah, this is the only map, apart from like the strictly necessary ones that we five star. お、鍵を拾って、鍵を集めてますね。その間に、もう一人は人を助け。素晴らしい。Yeah, because it's out of scroller. We have to open like the vault. この燃えてるのにスマホ見てる人、一体何なんですかね。まあ、別に日常茶飯事なのかもしれないですね、この世界だったら。ね。めちゃめちゃ燃えてる。めちゃめちゃ燃えてるというか、感電してるね。なんか、そうですね。
あ、銀行。はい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 。銀行から、なんかゲームが変わってきましたね、ここからね。銀行から、なんか、なるほどね。やってることはね、真反対のことをやってる気がするんですけど、まあ、人を助けてるし、いいかって感じなんですかね。なんかゲームが違う気がしますけど、まあ、人は助けてるんでね。はい。ね、お金燃えてましたね、今ね。はい。お金燃えてても大丈夫なんですか、これは。まあ、燃えてるけど使えればいいやみたいな感じですか。ね、燃えてるやつを洗浄しないといけないってことですか。なるほど。はい。You can throw people into tubes and they go hyper. Yeah, hyper tube is very, very fun. Yeah, it's a fun level. It's like a big open area where you can do tons of movement stuff, like axing up and then... And then grappling, which is what you do on every level. No, I use water thing here as well. 球場エラーにお金を入れましたが、自分のトラックにも詰め込める。なるほどね。自分の懐に入れることもできるんだ。なんでゲームだ。Oh, I made my throw. I'm not. もうここはどこですか？ねえ、なんかその…な謎なんですけどね、なんか建物がどんどん謎な、あらー、あらー、さっきの人落ちちゃってる。まあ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 、コンプリートしたからやろうって感じですね。いやもうこれあれですよね、十分このゲームの雰囲気は、ね、分かりますもんね、これだけでね。真面目にやるゲームじゃないんだなっていうのが。フックを地面に刺せば落下のダメージなし。ほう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 。なるほどね。なるほど。アクション要素も満載ですと。素晴らしいですね。はい。なんか、急にセキュリティがすごそうなエリアに行きましたけど、それを持ち出せば大丈夫だったかな。はい。なんか良くない。なんか、まあまあ、コンプリートにしてやろう。バスケしに行くと。入ったね。はい。Serious mode. Real gamer hours. Very serious. So this is Claw Club. Yeah, these are last district, so these are extremely. あ、すごい豪華なとこ来ましたよ。Yes. めちゃめちゃ豪華ですよ。ただめっちゃレーザーとかついてますけど、これは大丈夫なんですかね。うわ、めっちゃ飛んでる。おお。ウォータースライダーみたいなのがありますけど。なんか、この建物もすごいな。なんか、監視カメラに見つかると落とし穴があるってすごいな。This is the fastest we've ever done this. Trust me. Close. Why did you grab a key? No, I didn't. Oh, that was an accident. なんか、すごいことしてましたけど、まあ、コンプリートなんで、大丈夫ですよ。Yeah. Did we do this? Yeah, we do rock side restore. Okay. This is a big change to the route we used to do. Huge change.A yacht level, which is kind of an outer scroller, but not quite. 抵抗する地名は。なるほど。なるほどね。なるほどね。まあ、生きてたらいいやって感じ。なんか、すごいとこにありますけど、すごいとこに立ってますけど、この宮殿みたいなところ。いかんせんね。なんか、すごいですね。なんか、通いづらいというか、めちゃめちゃなところですけど、ね。I didn't throw a guy on the gondola. Yeah, it was fine. Hopefully. So now I just need to revive the people that I misplaced from a high place. It accident. There, and that's all. Nice. Good, very fast. That's for how many mistakes we made, that was pretty fast. Yeah. And then we have. Do you have time for a. Yes. Do you have sure. time for yes. a very quick donation?冷凍アイスが、なるほどね。まあ確かにね、凍っておけばね、素直にね、なりますんでね。はい、なるほど。なるほどね。なんとなく分かってきましたよ。
I did fail my first jump here, so that's I failed my first jump. Okay. On good pace. Also, emergency meeting. Emergency meeting? Sus? Yep. No. Not sus. No, like, I made the joke once. You can, like, double down on my joke. What? Oh, yeah, sorry. I forget. Make your own jokes. I'm incapable of making jokes. I have all the Amogus jokes. なんかどんどん建物がね、豪華になっていきますけどね。はい。The one we have. The one among us. And now we do one level where we just quit out because, as I said, we need like one star. I'm gonna get a three pointer. I guess not. Give me the confetti. I swear. Oh, yeah, I need to quit this. I was playing the level. Yeah, we just recently. That's あれですけど、はい。Yeah. Forgot. Also, this is the final level, and we again skip it completely. This is like a 10-minute boss fight, mega palooza. But in G+, so we have a super axe and a super water. I'm gonna win. This is a race to the finish. I'm hitting the right button. Trust me. I'm not talking because I'm concentrating percentage DPS. No. めっちゃ飛んでる。めっちゃ飛んでる。Okay. すごい。で、絶対悪いことしてる。絶対悪いことしてるぞ、今の。絶対悪いことしてません、今のは。俺で終わりか？終わりなのか、これ。え、なんだこれ。あ、終わりっすね。はい。今の何だったんだ？GG です。World record as well. What? What? Yes. 1639 flat is world record. あ、唐突に終わってしまいましたけど。はい。はい、ね、消化するね、消化して人命を救助するね、素晴らしいゲームでしたね。はい。It's actually a very fun speed game. And even casually, it has multiple. いや、コーププレイってことでね、すごい作業を分担して効率が良かったなっていうのが見てて印象がありましたけど。And then he had like seven different, like you can eat, you can even deliver food to the. ね。なんかね、マルチでやるととても楽しそうだなって思いますよね、このゲームね。はい。命をね、たくさん救うことができたと。はい、でね、そう。このゲームね、いろんなね、プラットフォームであるんですけど、Xbox ゲームパスだったかな。で、配信されてまして、ね、その、Xbox ゲームパスにやると、そうですね。1ヶ月100円で入って、その後ちょっとお金がかかるんですけど、ゲームプレイし放題みたいなやつに入ってたりとか、あと Steam で買うと、その一緒にやる友達はそのフリーで入れるみたいな感じのやつがあるらしいので、はい、ぜひですね、まあ一人でやるのもめちゃめちゃ楽しいですし、友達とやるともっと楽しいかなと思います。はい。感じでした。全然わかんなかったんですけど、コメントで助けていただいてありがとうございます。そうですね。私はね、一緒にやろうよと言ってみたんですけど、誰も返答が来ませんのでしたので、シングルプレイを楽しみました。はい、皆様、マルチプレイをやってみてください。ということで、エンバーでしたね。カテゴリーは、any percent ですね。はい。Including the proceeds from the fabulous event. で、はい、ということでした。ここで、そうですね、司会の方もここで交代となりますので、ここで失礼いたします。はい、ありがとうございました。それでは失礼いたします。Witchcraft. I'll put a spell on you while I'm signing autographs. I'm fighting aliens and laughing at the things.
meaning, I don't